現在、理解としてはこの騒動は、中華思想の皇帝、それを中心にした、過去は、昭和天皇、王の権威、それをコアとして形成された機構、それを、乗っ取ったもの、それによって意図的に起こされている、そういう感覚、にはある。単なる風だ。やはり、勝手に、私は魔王だ、そう名乗ってる奴の主張では、心もとない。とはいえ、それがあるいは今、幸福の科学、その競争頂点としてある？それは何か脅威。統一教会も、創価学会も、現状は、教祖、創始者、それはほぼ失った状態だ。カルトの特徴で一代限り、それはもちろんこの二つにも適用はされる。ということは日本に残る大型カルトは、幸福の科学、しかない。その上で、独裁者がいると利益性がない、からこそカルトは集金に悪気になるわけだが、何が問題か？